皆さんこんにちは。ラブサーフの西井です。渡辺正人プロに来ていただいて、同じスムースオペレーターっていうモデルで64っていうサイズなんですけれども、素材違いで2人で乗ってみました。4つの素材についてどんな乗り味だったりがどんな感じだったか、ユーザーさんでボードの素材をどうやって選んでいいかわからない方とか、どこをポイントにして選んだらいいかわからない方がいらっしゃると思うので、僕だけじゃなく正人プロにもアドバイスをもらおうかなと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。はい、今日は4つの素材乗ってもらったじゃないですか。ポリの板、はい、それとブラックダートフルカーボンのボード、フルカーボンですね、それとブラックシープビルド、あとプレセボのデュラフレックスっていう、4つ乗ってもらったんですけど、どんなものかっていうのに今皆さんに伝えできたらと思います。まずお二人に素材の名前が書いたカードをお配りしております。それぞれのシチュエーション、この素材を乗るっていうのをせーのでドンと上げてください。はいはい、いいですよ。波が膝ももぐらいの小さい時、2人ならどの素材を選ぶかっていうのを教えてほしいです。これです。これです。これです。あ、おダブルダート。そこの理由を簡単にお二人から教えてもらってもよろしいですか？ブラックダートフルカーボンっていうことから軽さがすごくあって、レスポンスが強い。なので素早く動けるっていうのが、特性があって、波がちっちゃく軽くなってきても、沈まないで、常に浮いてフレックスしながら走っていけるっていうのが一番のメリットかなっていう。僕もそう思います。 EPS のブランクスなんでよく浮くじゃないですか。フルカーボンなんで普通のエポキシの樹脂も使ってはいるんだけれども、カーボンで巻いてあるからクロスの層が少ないのでボード自体の自重が軽いんだよね。そうですね。自重が軽いから立った時にすぐにこう動ける、この点で小さい波の時にそういった動きがやっぱり必要なんで、レスポンスがさっきねマサトプロもいいって言ったその部分だと思うんですよ。パドルも速いし軽いし、瞬発性がすごくあって、機敏に動けるっていうのがあるんで、来たい方向にすぐセットアップできたりとか、そういうところが使いやすいっていう。そうだよね、一発目のターンに入った時に蹴り込んだ時にレスポンスがいいっていうのは瞬時にこうスピードにね、乗っかってくれるっていうか、ピュンってスピードが出てくれる、そういう感じのボードなんですよ。だからちっちゃい波の時ってやっぱそういう動きが必要だから、チュンチュンチュンってこう行きたいから、僕はダブルだと。ちっちゃい時は本当ストレスなく俊敏に動けるっていうのが本当に心地いいサーボールですね。では次です。はい、肩頭以上の大きい波の時。肩頭以上の大きい波。すっごい大きい波の時。はい、すごい大きいですね。はい、僕はこれですね。西プロはポリ。はい、一緒だね。はい、そうですね。もう大きい波は決まってポリがいいと思います。どのような点がよろしいでしょうか？大きい波っていうのはやっぱダウンザライン、上から下に滑っていくっていうことで、サーフボードの重さがあった方の方が板が自然と降りて滑っていってくれるので、その重さを利用して気持ちよく滑っていくのがポリの特性だと思うので選びました。そうですね、やっぱりボードの自重が一番重たいんですよ、ポリのボードって。特にレジンカラーのボードって色を出すために樹脂の層が厚いので、その分ボードが重たくなってるんで、パドリングした時も1回ついたスピードが止まらない、そのまま下に降りていける。波の掘れ上がった時に特にそうなんだけれども、重さがあるから高いところから下に落ちてくれるっていうのがあるので、安定感もあります。大きな波って力が強いじゃないですか。スピードも出たりするから安定してラインを描ける。水の中に入ったままターンに入れる。多分マサトプロはでかい波、パイプラインとかもすごいやってるんで、そういった感覚わかると思うんだけど、例えばパイプラインのボードとかトゥーインのボードとかって重たくするよね。はい、重たくないとやっぱり弾かれちゃうので、重さを大事にしたいです。やっぱりサイズがあるときはポリのボードになりますね。それは間違いないと思います。勝手なイメージなんですけど、スムースオペレーターって小波用なのかなというようなイメージがある方も多いかなと思うんですけど、大きな波でも全然いける。いけます。いけますね。普通のショートボードで大きなボードを乗るってなると、技量のある人はパフォーマンスボードの長いもの、ガンボードみたいなものとかに乗ることになると思うんですよ。だけれども年取ってる人とかおじさんとか普通のレベルの方が大きな波に乗ろうとした時に、ガンボードがテールが細くなったりノーズが細くなったり、あとロッカーも出てきたりとかするので、そういったボードだとちょっとパドルが遅い。だけれどもスムースオペレーターの長さのあるものであれば
テイクオフも速いですし、パドルスピードも速いので、大きな波にスムースオペレーターはすごくね有効だと思います。僕も実際にインドネシアのトリップに行くときは必ずスムースオペレーター1本で持ってきます。そういった使い方もできます。もちろん小さな波も長くて浮力があるから楽しくて乗れるんですよ。だから結構ねスムースオペレーターはオールラウンドボードだと思います。1本あるとすごくそうですね、オールラウンドですね。はい、ちっちゃな意味でも、全然いけるし楽しめるし、サイズがあってもしっかりサーフボードのストレートがあるのでちゃんと走り出してくれるので、すごく乗りやすいボードですね。次の質問です。風がオンショアでちょっと気になるなという時、その時はどの素材を持っていけばよろしいでしょうか。難しいな。風に強いボードが知りたいです。風に強いボード、はい、この4つの中だったらやっぱりこれになっちゃうのかないきますよ、これポリ。これになっちゃいますね。やはりポリなんですね。重さで安定感を出すっていう感じかな、やっぱりね。バタついた波はやっぱ重さが切っててくれるので、やっぱ僕はポリがいいかなって思います。だよね、そうなるよね、迷ったのはプレセボなんですよ。そうですね。そうはい、しっとりとしたいい感じの、そう、それなりの自重もあるし、重さがあって、パドルが一番速いと感じた素材はどれ？パドルが一番速いと感じた素材、はい、サイズは全部一緒です。その中でもこれが一番パドル速かったなというものはありますでしょうか？そうですかそうですか、僕はですねこれかな。はい、ドン。おお、プレスを違いは感じるものですか？ですね。全く違います。と僕は感じます全部。パドルしやすいっていうか、それなりの自重もあって安定感もあって機敏さもあって EPS で浮いてて、なんかバランスがいい感じ、バランスいいですね。心地いいパドルができるというか、そういう感じがしますね。普段はパフォーマンスのやつを乗っていると、そんなおじさんがミッドリングスを乗ってもカットバックとかリッピングも楽しみたい、その場合はどの素材を選べばよろしいでしょうか？それはね、もちろんねこれでなりますね。ドドン。おお、これでも一緒。一緒だブラックシーフィールドだよね。そうですね。どういったところはフルカーボンで反発が良すぎると、動きすぎちゃうと、そうした時にハーフカーボンブラックシープの場合は少し反発を抑えられて切ってサーフィンができるというか、面に合わせやすい、落ち着いてサーフィンができるっていうので扱いやすい。ちょっと難しいかな、説明が。そう、なんかしっとりしてるよね。そうですね。ボトム行った時もバタつかず波にフィットしてピューってこう合わせやすいっていう、すごくコントロールしやすい感じがする。あと波にヒットした時も跳ね返りが強いわけじゃなくて、いい感じでうまく跳ね返ってくれて、急にボードに力入れた時に反応が良すぎないっていうか、ちゃんとしっとりこうギュッて曲がってくれる、粘りのあるターンができる。普通のこうトライフィンボードでこうなんかリッピングしたいような動きはブラックシープビルドがやりやすいよね。そうですね。はい。僕はもうこれを使う率が高いです。パフォーマンスボードで。パフォーマンスボードもやっぱブラックシープビルドの素材調子いいから、ということですよね。だからスムースオペレーターでもパフォーマンスの動きをしたい場合は、スカットバックとかしたいときは扱いやすい。ブラックシープがおすすめである。っていう、はい。ハイタイドでちょっとタポタポしています。はい。波がとろっと速いです。はい。どの素材がよろしいでしょうか？なるほど。僕はね、ブレイクが速いってことですね。これ。西風呂はプレセボ。はい。マサの風呂はダブルダートですね。ダブルダート。まずトロ速い。まず速いって段階で瞬時にテイクオフをセットアップしたいので、フルカーボンがすごく合わせやすい。で、とろくてもやっぱレスポンスがいいので、走りやすいところに合わせていけるっていう。で、やっぱこのスムースオペレーターのモデルの形状がトロい波にもやっぱマッチしてるんで、楽しめるかなっていうところですかね。はい。僕はね、プレセボを選びました。パドリングが速く感じたんですよ。トロ速い波に対して一番テイクオフ速い板がいいかなと思ってこれをね選びました。ロストのお客さんって基本ショートボーダーだと思うんです。そうですね。そのお客さんたちがミッドレングスに乗った時、乗り方を変えた方がいいのか、何か意識した方がいいところがあるのかについて教えてください。マサトさんお願いします。教えてください。モデルがハイパフォーマンスじゃなくてミッドレングス系なので、基本緩やかなテイストなのかなっていうふうには思うんですけど、極端にあんまり後ろに乗りすぎるっていうよりかは、サーフボードの中央寄りにまずは乗って、少しこう
流しながら優しく乗っていく、ガツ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 しない。はまり始めると、勝手にボードが動いてきてくれるので、それに合わせて動いていくっていうのがすごくいいのかなって思います、そうですね、やっぱりスピードがすごく出るんですよ。普通のショートボードよりもやっぱり立った時からのスピードっていうのが出るから、そんなに焦らなくても気持ちはゆったり感じで乗ってもらって、長さがあるからどうしても最初パドリングして立つ時に前の方にスタンスしちゃう人が多いので、ちゃんとねボードの中央でさらにステップバックしてリップしたいとか、ボードにアクションを加えたい時はフロントのフィンよりも後ろにバックフットを乗せてあげてボードをコントロールしてあげるっていう乗り方がいいと思います。加速するときは後ろ足はフィンの前でいいですか？フィンの前でも大丈夫ですね、ちょっとアクション入れたいときだけ後ろにちょっと伸ばすと。それはね、今日ねマサトプロがうまくねやってたんで、それ見てもらうといいと思うんですよ。やっぱり長いボードの方がスタンスを変えながら乗ってあげるっていうのが必要になってくるんで、前と後ろの動きっていうのを気をつけてやってあげると上手に乗れると思います。全く同じモデルではありますが、素材とか方向が違うかなと思います、レールの薄さというのに対して違いはありますでしょうか？乗ってみた感想を教えてください。これはね、マサトプロとね海の中でも話してたんですけど、レールの形が違うよね、ボードの厚みの感じが違うよねっていう、触った感じ、そうですね、同じ長さ、幅、厚さ、リッター、数字は書いてあるんだけども、どう感じました？素材に応じて微妙にレール形状がコンマ厚かったり薄かったり、そういう微妙なところなんですけど、違くて、で実際乗るとやっぱり違うよねっていうのが、乗り比べるとやっぱ分かる。同じサイズのボードを4本2人で乗ったんで分かったと思うんだけど、これなんで違うかっていうと、実り方が違うので、革の厚さなんですよ。中の EPS とかブランクスのフォームっていうのは全く同じ大きさなんですよね。そこに巻きつけてあるものが違うので、レールの厚さが感じ方が変わるっていう。ポリエスターのボードは樹脂、ガラスクロスとポリエステル樹脂を巻いてあるので、それなりの厚みが乗っかってるんですよね。ボトム側から1層巻いてあって、デッキ側が1層巻いてあって、さらにスタンスの部分にこう U パッチって言って3層になってる部分とかがあるんで、だいぶ違うんですよ。プレセボに関してはデッキ側が3層なんですよね。だからレールが丸く感じる、持った時に厚く感じるんですよ。その分丈夫っていうことですよね。この2つのカーボンのボード、これはカーボンをバキュームグラスって言って、シークパックのビニールみたいなものに入れてチューチューこう空気を吸い出して吸着させてるんで、カーボン自体が薄いじゃないですか。だからこの2つはレールが薄く感じるんですよ。なるほど、じゃあレールが薄いのが好きな人はカーボン系がおすすめですね。そうですね、特にテールとかかなり薄く圧縮して作ってあると思うので、ブラックダート、ブラックシープに関してはよりレスポンスが出てくるかなって感じれましたね。マサトプロはね、レール触った感じでちょっと違いますね、やっぱ気がつくんです。すごい、すぐ分かる。スムースオペレーターを購入されるお客さんっていうのはもともとショートボーダーだったですっていう方が多いと思うんですけど、どういうきっかけで買われる方が多いんでしょうか？そうですね、追加で購入される方が多いんですよ。パフォーマンスボードに乗ってて、ちょっと波の小さい時用にとか、混んでるポイントで乗りたい、サーフィンするのお子さん用に買うとかね、そういった追加で買う人が多いですね。さらにフィッシュボード、例えばラウンドノーズフィッシュ96だったり、ラウンドノーズフィッシュレトロだったり、そういったフィッシュボードとかハイブリッドボード乗ってる方がちょっとサイズのある波に乗りたいんだけれども、ガンボードだとちょっときついかなって、そういった選び方する人も多いですね。ロスとサーフボード、メイヘムは、ハイパフォーマンスがすごくメインで、ずっとこれまでサーフボードが登場してたと思うんですけど、この、スムースオペレーター、このミッドレングス、なぜが作られたのかっていうのがちょっと知りたいなと思うんですけど、教えてください。まずメイヒムのスムースオペレーターっていうボードを作ったのは、自分の息子がサーフィンをスタートするのに、カリフォルニアの初心者用のポイントブレイクがあって、ドヒニーっていうところがあるんですけど、みんなそこでサーフィンをスタートするんですよ、南カリフォルニアの子たちって。なるほど、でそこでみんなこうプッシュして、もうちっちゃい波なんだけれども綺麗にレギュラーとグーフィー形が綺麗に崩れるんで、下がちょっと浜石のブレイクで、トラッスルのちっちゃい版みたいな感じで綺麗な波なんですよ。ただそこにはうまいプロのロングボーダーとかもいるんですよ。波がいいとね。でメイヒムは自分の子供連れてってプッシュする。でも自分も海の中に入ってて、自分も波に乗りたいんだけど、パフォーマンスボードとか自分が持って
ってるフィッシュボードでは物足んないんですよ。なるほどやつらに負けちゃう、はいそこで考えついたのがスムースオペレーター、スムースオペレーター。自分がそういった波の小さなところとか弱いところとかロングボードがいっぱいいるところで波に乗るために作ったボードなんですよ。なるほどです。そこが俺もミッドレングス作るぞっていった感じで作り始めた。綺麗な波で、より安定して乗りやすい板っていうのを提供するっていうことで。そうですそうです。実際にメイヒムはすごく好きで今も自分で乗ってるんだけれども、海外トリップ行く時も必ずボードケースの中に1本絶対持ってます。そうなんですね。それで、はい自分で毎年毎年スムースオペレーターをどんどん良くしてるんですよ。なんでかっていうと、自分が一番好きなボードだからすげえ調子いいんですよ。これまでの YouTube とかちょっと、拝見させてもらって、独自にメイヘムがこう提案したミッドレングスってことで、どんな板なのかなっていうのがすごい気になってたんで、今回ちょっと乗ってみて。実際本当テイクオフがスムースで、波にこう押してもらった瞬間に進んでいく方向にオペレーターなんだろう助けてくれる、そういう印象をすごく受けたので、アグレッシブなサーフボードメーカーからいい板が出たなって思います。そうなんですよ。やっぱ自分が乗るボードを絶対調子悪くしたくない絶対いいですしたくないし、もう常にいいようにいろんなサイズでいろんなことしながら作ってるから、それをお客様に提供してるんでいい板だと思います。ラウンドロードフィッシュも名作なんだけど、これも名作だと思います。シェーパーが乗ってるっていうのはいいんだなっていうふうにやっぱ感じるので、ケリー・シデーターのウェーブプールシェイパーズ・オブ・イヤーで1番になると招待されるんですよ。2年連続招待されてね、その時に乗ってるのもスムースオペレーターですね。あの波でもやっぱりスムースオペレーター乗りたいみたいだから、マットは本当にいい板だと思います。僕のお店、MW サーショップのお客さんに勧めていくとしたら、どういうサイジングで提供するのがいいか教なるほど。えてください。はい。スムースオペレーターって人気のあるサイズっていうのが3つあるんですよ。それは僕らが今日乗った64、それと66、と68、これが、この3つがあって、大体の方がこの66っていうサイズで十分いいと思うんですね。ほんとショートボードみたいに上級者の方とかが動かしたいっていうんであれば64ちょっとちっちゃめになるべく動かしたいっていう人、もうスムースオペレーターの良さをもう堪能したいっていう人は66っていうサイズがいいと思うんですね。であとロングボードから乗りたいとか、体の大きな方、例えば、体重が80近くあるとか70の後半だっていう人は68ぐらいの方がね、僕はいいと思いますね。もう大きめにいっちゃったちょっと大きめな、長くても動く板なんで、逆に長さを生かしてもらった方が僕はいいと思うので、大きめで乗っても怖くない板なんで、実際に人気あるのも66なんですよ。なるほど、ありがとうございます。これから進めていきたいと思います。ぜひぜひ進めてあげてください。まずのところ今日は一日お疲れ様でした。ありがとうございます。結構ね、長い間サーフィン4時間くらいやったのかな。1本ずつ1時間ずつぐらいね乗ってもらって、ありがとうございます。テストライドしてもらって、いろんな意見を聞かせてもらって、すごくね僕も勉強になりました。ストックボードもね今どんどん入ってきて、もちろんラブサーフの方でも買えますし、マサトプロのねお店でも購入できるんで、売り切れないうちに早めに購入してください。スムースオペレーターすごくいい板なんで、よろしくお願いします。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。